これで邪魔をされずにこれで帝国の大陸統一の日は目前だ。よくやったぞ、エルヴィン。ラングリッサーを皇帝が持てば、帝国に敵はなくなる。持つ者に無限の力を与えるという日。そうだった。大陸から戦火を絶やすことこそが俺の目的だ。いよいよ、俺たちの夢が叶う。これからも、我々帝国のために、お前の力を。ああ。これからも、そうだね。これで胸を張って。思えば。よし。帝都へ戻るぞ。どうだい、エルヴィン。はい。
こうなることを恐れて封印したというのに。敵を一掃したな。これで邪魔者はいなくなった。これで邪魔をされずに祭壇へ行けるな。これがラングリッサーか。これで帝国の大陸統一の日は目前だ。ついに争いのない世界を築く。よくやったぞ、エルヴィン。その剣さえあれば、我々帝国の大陸統一は。ラングリッサーを皇帝が持てば、帝国に敵はなくなる。持つ者に無限の力を与えるという秘剣。そうだな。だが、大陸を統一するのはお前たち帝国ではない。俺が政権を手に入れたんだ。何も覇者が皇帝である必要はどこにもないじゃないか。どうした、エルヴィン。早く剣を渡すんだ。無限の力は我にあり。我こそが大陸の覇者となる。裏切るのか、帝国を。裏切る？それは違うな。誰かがこの大陸をまとめなければならないのなら、それは俺がやってやる。俺にはラングリッサーがある。俺がこの世界をまとめ、争いをなくしてみせる。なんということだ。貴様がそんなことを考えていたとはな。どうだ、俺に協力してみないか。そして平和な世界を作ろう。断る。私が望みをかけたのは、皇帝陛下ただ一人だけ。せいぜい一人で頑張るのだな。最後の情けとして、この場だけは見逃してやる。次に会った時は、お前を殺してその剣を奪う時だ。ヘイン、お前は来るよな。面白そうだな。俺も手を貸すぜ。決まったな。これからは帝国軍も敵だ。俺は奴らよりも早くこの世を全て見せる。これから新しい時代が始まる。俺たちは、その覇者となるのだ。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した？無限の力をもたらすと言われる聖剣ラングリッサーを手に入れ、自分の力で大陸統一を行う破行に目覚めたエルヴィン。光の末裔とは敵のまま帝国とも手を切り、彼らはレイガルド城へと正面から攻撃を仕掛けるのであった。だが帝国軍は幼将軍を総動員して城の守りを固めていたのである。
どんな力だって使いこなしてみせる。